はい、ゆめちゃん。ちょっと、父ちゃん、お仕事で出てきます。ちょっと、夕方戻るから、ごめんね。ごめんね。お留守番しててね、いい子でね。じゃあ、行ってまいります。バイバイ。バイバイ。お留守番してて。じゃあ、行ってまいります。バイバイ。いい子でお留守番しててね。バイバイ。ごめんね、お仕事があるんだよ、お兄ちゃん。はい、行ってまいります。はい、じゃあ行ってまいります。はい、行ってまいります。バイバーイ。腹ほろひれ晴れ